繰り返しご案内をいたします。先ほど当駅を発車いたしました高尾行き、異常な音を感知したため、ただいま安全確認を行っております。安全の確認が取れ次第の運転再開でございます。繰り返しご案内をいたします。ただいま3番線停車中の高尾行き、走行中異常な音を感知したため、安全確認を行っております。安全の確認が取れ次第運転再開でございます。お客様にご案内をいたします。ただいま3番線停車中の高尾行き、異常な音を感じたため安全確認を行っておりましたが、安全確認が取れましたため、まもなく運転再開をいたします。お客様には大変ご迷惑をおかけしております。申し訳ございません。安全確認が取れましたため、まもなくの運転再開でございます。